皆さんご機嫌いかがでしょうか。本チャンネルでは数式モデリング技術の重要性を啓蒙する動画を配信しています。ポインターはメモリーに格納されているデータの操作を可能にします。これにより数値計算を効率よく行うことができるようになります。しかしながら、ポインターの理解は容易ではありません。このことが C 言語の習得を断念させる原因となることが多いようです。そこで今回の動画ではポインターの意味、使い方について説明します。ポインターには指し示すものという意味があります。前の動画でスキャン F 関数を使い、キーボードからデータを入力する方法を説明したことがあります。例えば、チャー型で定義した変数 A へ1文字を入力する場合、次のように書きます。ここで A の前に付けられたアンポサンドはポインター演算子であり、A に自動的に割り当てられたメモリー上のアドレスを入手するための記号です。すなわち、スキャン F 関数をここに示すように書けば、キーボードから入力されたデータを所定の変数に対して割り当てられたアドレスのメモリーに格納することができます。同様に、チャー型の文字列を入力する場合、次のように書きます。ここでは、配列名が先頭アドレスを表すので B のみを書くことにより、入力データを先頭アドレスから順次格納するように指示しています。今回の本題はこれからです。ポインター演算子にはもう一つあります。それはアスタリスクです。例えば次のように書いたとします。これらは配列 C 鍵括弧にチャー型の文字列データJapan を設定し、このデータが格納されたメモリーのアドレスを入手できるようにするための文です。ここでは P という名のポインターを定義しています。P はアドレスを保持する変数であり、その前にアスタリスクをつけると、P が示すアドレスに格納されたデータを取り出すことができます。よって、charアスタリスク P セミコロンは、後で P に割り当てられるアドレスのメモリーに格納されるチャー型のデータをアスタリスク P の形で定義しています。この関係を理解するのは容易ではないので、何回もトライしてください。これにより、いつか当たり前の知識になります。これらの文の後に P イコール C セミコロンと書きます。これにより、配列 C 鍵括弧の先頭アドレスがポインター変数に渡されます。今 C 鍵括弧の先頭アドレス、すなわち C0 を1000番地としましょう。この時、データはメモリー内に図のように格納されています。C5 には終端コード EN0 が自動的に入ります。また、アドレスは1番地ずつ、すなわち文字型データの場合1バイトずつ増えています。したがって、P には番地の値1000が入っています。ポインターアドレスを使って先頭アドレスにある J を出力する場合、このように書きます。一方、すべての文字列を出力したいならば、このように書きます。この場合には、配列の先頭アドレスを与えていることに注意してください。出力書式に %s を用いることで、終端コード EN0 が検出されるまでデータをすべて出力させることができます。先頭アドレスから順番に一つずつ文字を出力させたいならば、次のように書くことができます。
ここで用いた for 文は無限ループをさせる場合の記号です。はじめに現在のポインターが示すアドレス内の文字が集団コードであるかをチェックし、そうでなければその1文字を出力します。そしてアドレスを1つだけ増やし、同じ操作を繰り返します。もしアドレス内の文字が集団コードであれば、ブレイク文によりループから抜け出します。これと同じように出力させる文は別の関数を使っても書くことができます。これについては別の動画で必要に応じて話すことにします。イント型データについても同じようにポインターを使ってデータを処理することができます。各文の意味を一つずつ理解し、データの流れをチェックしてみてください。さらにフロート型、ダブル型データにおいても同じ方法を使います。最後にポインター配列についてお話しします。複数の文字列を配列で扱う場合、通常次のように書きます。これにより各データは図のように格納されます。しかしこの方法では全てのデータが同じ大きさのメモリーに割り当てられるため、意味のない不定のメモリーが生じます。一方、ポインターを用いた配列の定義文は次のようになります。文中の配列定義文とプリント文の書式をチェックし、可能であれば暗記してください。この時、各データは図のように格納されます。この方法では不定のメモリーが生じません。すなわち、ポインター配列によればメモリーの使用を節約することができます。データの出力形式の詳細は C 言語に関する書籍やインターネットで調べてみてください。私は皆さんに C 言語に関する書籍を1冊購入し、私の説明をその都度確認できるようにすることをお勧めします。本日のお話はこれで終わりです。それでは次回の動画までごきげんよう。